本日からチャプターいくつもあんのか知らないけど、多分10分の2ぐらいのやつをねやっていこうかなと思います。チャプター2です。ついに、はい、行きましょうか。やっていきましょうかちょっと全く読み方分かんなかったこれ。おう、いきなりそうやってね R ボタンを挟んでくるみたいな。あ、別に僕そういうの好きじゃない、好きですよ別に、うん、そういう僕に対するミスれっていう姿勢だけはちょっと褒めていきましょうか。だからそんなんでは僕は倒せないっていうことをね実感していただきたいですね。こちらの曲はなんとかタイプって書いてあるな。あ、全部ミスる。そのさ、矢印のさミスの時さ、一回押し忘れたらさ全ミスじゃん。だってそれちょっときつくねそれ。常に R ボタン押しとく、長押し。あ、ちょっと曲いいかもしれんこれ。うん、いや寝起きなんですけどね、まあまあできるもんなんですねこういうのって。あ、いいねいいねいいね、あ、いいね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 、ええやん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 。いやもうとりあえず、ん？何これ。あ、これちょっと、あ、一回コンビ一回狂ったらねちょっと歯車がね戻らないパターンのやつですね今のノーツは。いや、まあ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 、あ、いいんじゃないいいんじゃない。ノクティナルタイプ、うん、多分そうだ、曲名そうだ。おーおーおーおおお、あれ長押しが最近うまくいくな。あのさ、うん、今まであれやったんですよ僕、同時の長押しやると毎回ミスっちゃうんですよ、どっちか片方が。そう、片割れだけがね生き残るっていうね、もう一番切ない展開になってしまうんですけど、それがねなんか最近なくなってね、ちゃんと同時押しがね反応するようになってるっていう、ちょっと嬉しいですよねそういうの、親として。はい、親です、親。うんうん。でこれはね多分来ますよ、また任天堂から通知が来るんですよ。お前いい加減プレミアム入れよみたいな通知がね、あ、来ましたね。いや難易度7で地味にこれいい方じゃないの、いい方ですよね。うん、じゃあ次行きましょうか。ね、これめっちゃ神曲じゃん。ちょっと待って、スカーレット、スカーレットバカ神曲じゃんこれ。え、やばこれ普通に。え、エモエモのエモじゃん、何この曲、エモエモのエモのエモエモだよ本当にこれ。いやビビるわこんなん、 RPG のほんまボスの宮殿みたいな感じの、すげえなこの曲。めちゃくちゃドストライクに私のタイプをついてくるということで、もう叩いてあげましょう。はい、もう本当にスカーレットでいいのかな。 いいな、やっぱさサイダスいい曲とすげえ巡り合える、本当にもう神みたいなゲームだよこれ。両方ミス、ちょっと今同時押しがさ、せっかくさっきさなんかうまくいくみたいな話をしたのに同時にミスるっていう、もうそれ一番やっちゃいけないやつだよって言おうとしたんだけど、あれに関しては完全に俺の渡すタイミングがずれていたってだけっていう、はい、ごめんなさいね、これを完全にスイッチのせいにして申し訳ございませんでした。土下座します。あ、やっぱミスるんだね片方、なるほど。まあ別に私はいいんですけど、いや曲が神すぎてさもう何も言うことないんだけど、この曲に関してはいいな。難易度7でさ、これハードがさ一応マックスレベルなんですよね。カオスとかさ、サイサス2にはねカオスっていう難易度があるらしいんですけど、そういうのはないんですよね。ハードがもう最強ってことで、だから太鼓の達人で言うと難しいが一番上のランクみたいな感じですよね。うん、あ、でもなんか裏とか聞くな、サイタスなんか裏とか聞くんだけど、そういうのはないのかな。まあいいや、曲聞き入っちゃうわこれ、ダメだ。あー、そのなんか色覚検査じゃねえ、なんだっけ、そのなんか左右にさノーツ散りばめられるとさ、僕そういうの分かんなくなっちゃうタイプよ。うーん、あ、おお前ジブリかよ、ほんまにエモエモの激エモじゃん、激エモじゃんこれ、ほんまにジブリかよってなっちゃうわ。
あ、また任天堂の通知が、おー。いい、おー、なんだなんだ。こういうの一応見に行った方がいいのかな。ああいうストーリー解禁した時は一応見に行ってみるっていう風潮で行きますか。これか。普通に実況されて読んでた今。まあいいや、ちょっと戻ろっか。これなんかさ、いつかまたなんか、いつかのタイミングでまた、なんかちょっと勝手に動くんだけど。なんかいつかのタイミングでなんか読みたいね、あれは。とりあえず戻ろう。はい、次。グリーン、アイス。はい、やっていきましょう。おー。難易度8か、これ。ちょっとこれ。ちょっとこれ、なんか、ノート数が多くね？しかも、BPM。高 BPM じゃね？ちょっとだけ。入り乱ってくる感じね。ああ、そういう感じね。全然、もう、ウェルカム、ウェルカム。もう、どうせ、ちょ、本当にぐだりまくってんだけど、ちょ、お前、いい加減にしろ、マジで。一回落ち着いてもらっていいですか？ちょっと、一回落ち着いて、一回止まって？本当に止まって？うん。きついな、これ。いいね。いいね。よく考えたらさ、こういう稼ぎポイントでさ、ちゃんと稼がないと。でも僕、結構実況でね、なんて言うんだろうな、稼ぎポイントってあるじゃないですか、こういうさ、今みたいに。稼ぎポイントは、俺同時にトークの稼ぎポイントでも思ってるんですよ。だとも思ってるんですよ。トークをうまくすることによって、面白さをね、際立てていくみたいな。そう、なので、せっかくの稼ぎポイントなんですけど、僕はトークをね、専念したくなっちゃうわけなんですよね。申し訳ないですね、本当に。喋りたいマンなんで。おお。この、たまに出てくるさ、この矢印がさ、意外と対応できてんだよ、最近。って言うと対応できない。って言うと対、って言うと対応、って言うと対、な、なにも、は？ちょっとなんかさ、ちょっと、いろいろなんか詰め込みすぎじゃない？なんか詰め込みみたいな。とりあえず詰め込んどけばいいみたいな、なんか難しくなるみたいな、そういう考えやめた方がいいですよ。普通にこうやって死者が出るかもしれないんで、死者は出てないですけど、普通にの、指の死者が出るんで、指の死者ってなんだ、めちゃくちゃかっこいいじゃねえか。ああ、微妙な結果で終わってしまいました。申し訳ないです。あ、任天堂の通知クリーム。 これもう意地でもこれ貫き通すからね、俺これを。あ、またなんかアンロックされたわ。見に行く？じゃあ一応。一応見に行く、一応。またなんかね、2、3パート後ぐらいにね、ちょっと一気に読む感じのやつ読みたいんだけど。ウイルス感染してどうのこうのって感じね。あ、なるほど。左のやつエモくね？なんかめっちゃ。いや、エモいしか言ってないんだけど、とりあえずエモいもんだって。とりあえず次回ね、次回やっていこうかなと思います。次回やっていこうと思います。よろしくお願いします。バイバーイ。